こんにちは、ベビチューブです、ね、妊娠中期から出産にかけて息切れや動悸に悩まされたんだよね。それってどれくらいとかあるの？私の場合は夜寝ようとした時になることが多かった。時間的には短い時間、1回の時間は5分ぐらいかな。でももうすごく自分が怖くて、呼吸をしても酸素が吸えてないような、すごく怖かったの。それだったら5分が長く感じるよね。そうなの。だからどっちかというと空間の温度が涼しい方が落ち着いてたんだよね。だから涼しくしたりとか気分を変えてたかな、うんうん、部屋の電気つけるだけでも結構明るくなるし違うよね、うんうん、あとなんか薬の影響でなる時があるっていう風に聞いて、うん、もうすぐに産院に相談をして薬の調整をしてもらったかな。私も針止めを飲んでる時はひどい動悸をしてて、うんうん、結構悩んでた。あ、そうなんだ、うん、妊婦さんは思ってる以上に結構疲れてることが多いから、うん、まずはしっかり休みましょう、うん、それでも心配な時は産院に連絡をしたりとか、産院に行って先生に相談をしましょう。そうだね。